日本真出名的神社伊势神宫是日本传统神社建筑的代表。当地嘛有真厉害，会当制作缩小版神宫的加工艺哦。也毋过因为即马愈来愈少人需要，所以即马技术嘛量要失传咯。工人咧修这模型厝顶的草，这毋是普通的厝的模型，是比较伊势神宫每一个部分所做的。后面将炸弹厝内底供奉的神明龛。神棚はお家だとか事業所で神様をお祭りする小さな神社みたいなもので、神社に行かずともお家の中で建物の中で神様を参拝することができる。日本广岛的神社建筑风格分做三大类，包含道景观出分大社做代表大社组，甲大阪做客大社做代表做客组，也有三重观以石神宫做代表神明组。一番大きな特徴がかやぶきの屋根である。また基礎のヒノキを使っている。另外一个特色就是挖好地基了后，徛条啊，互地板灌出地面。这种风格是传统的高层式古重本，所以伊势神宫也被看作是古老信仰甲良欉文化历史的連結。たくさんの方が伊勢にお参りに来られる、参拝に来られる、お札をいただきに来られるということで、神棚、お札を祀る神棚が必要になってきたはずなんですね。その時にこの今うちも作っている神棚っていうものが全国に普及をしていった。毋过，即马人口向都市集中，大所在正下甲现代化的室内設計和傳統造成神明龛的需求減少。やっぱりこの昔ながらの神棚だとちょっと自分の新しい家には雰囲気が合わないわとか、ちょっとゴージャスすぎるよねっていう方がちょっとでも神棚を祀ろうかなって思ってもらえるように。新しいデザイン、新しい切り口で神様と近くなっている。神道在日本已经流传上千年，属于万物皆有灵的道神教信仰，甚至有800万神安尼讲法。不过，亲像伊势宫中这种坚持传统手工艺神器制作，甲真济古老行业同款，面临找无少年人接手的困境。公司新闻，徐家人朋友。